いやー、ぼやいていきましょう。ぼやいていきましょう。ぼやいちゃいましょう。久しぶりの R ちゃん呼んでちゅね。おい。いやー、こいつもうなってますよ。久しぶりにエンジンがかかったよみたいな。まあ今からですね、ちょっとご飯食べたっけな。ご飯今日ハンバーガー1個か。今日ハンバーガー1個しか食ってないんで、あのニンニクラーメンを食いに行こうかな。ニンニク入れ放題のラーメン屋さん食って、ちょっとあの頑張ろうかなと。仕事もまだ書いてやらないといけないですから。そう、まあ書いて、まあ、ちょっとニンニクラーメン屋行って、ニンニクもう5個ぐらい入れて、で食って、で帰って仕事して寝る。風呂入って寝る。いやー、でも久しぶりだな、車の運転。久しぶりっていうか、まあ3日ぶりぐらいかな。4日か分かんないですけど。いやー、だいぶあれですね、やりましたよ。あとは残すところは福岡のみですね。新年会、あと福岡のみ。まあ今回ちょっと早めに福岡入りして、ちょっとね、鷲津さんとなんか動画撮れればいいかなって思いますね。まあでもね、ファイナルカットで、まあ、あやさんとの、まあ、今日の 夜中多分アップできると思うんですけど、そう、あやさんと東京で撮影したやつ、ファイナルカットでやってたんですけど、ファイナルカットの、その、アングル切り替えの機能が、その同期機能、音声と、まあ、それもね、動画ちょっと撮ろうかなと思うんですけどね。すごいですね、ファイナルカット。機能がアングル切り替えと、あと、もうほんとボタン1個でまず同期できるんで、すごい便利ですね。あれは初めて使って、でね、空港の中で使い方分かんなかったから、 YouTube いろんな人の見て、その調べながら動画撮ってましたね。いやー、うなってるなこいつ。なってますよこいつが。いやー、やっぱ嬉しいんでしょうね、久しぶりにエンジンかかって。うなってるわ。いやー、あー、やばい、こいつのワクワクを感じますね。R34 くんのワクワクを感じますね。もうおじいちゃんなんですけどね、18万キロ、18万4000キロか、まあ、あと1万6000キロで20万ですね。ファイナルカットすごかったですね。ちょっとまあ、もうてかもう、ノートパソコンで、まあ、今僕 MacBook Pro の13インチの2年前に出たフルスペック使ってるんですけど、結構まあ、もなんとか大丈夫ですね。なんとか編集できそうですよ。まあでも今回ね、2アングルなんで、これね、多分3カメとかなってくるときついかな。3カメはきついだろうな。3カメどうなんだろう。じゃあ読み込むときにちょっとね、少し固まった部分あるんで、3カメ分読み込んだら、なんかね、その読み込むときにマルチアングルみたいな機能があって、それで読み込むと勝手にその同期してくれるんですよ。
こすげえなみたいな、こんなあんなみたいな。で最初もう僕昔からその昔からねやってる方法が超古典的なんですけど、そのマルチアングルとかそういう機能じゃなくて、自分で音声をそう聞いて、最初聞いて調整してたんですよ。聞いてで聞いて調整してたんですけど、まあその動画編集しない人は分かんないと思うんですけど、そのまあ上と下でこう重ねて、でその波動ですよね、波動というかその 音量の波動を見て、で聞きながらこう合わせていくっていうのをやってたんですけど、で昔からそれでやってんすよ僕。でそれでもこと足りたんですけど、今回そのなんだ合わなくてめんどくせえなこれは、もうなんか1秒感覚で合わなくて、でなぜ、まあ、機能的にあるだろうと思って調べたらあって、そう調べながらやるっていう、ね、でもはやもうできました、できました。あとねエンコードして出力するだけですよ。出力ねエンコードするだけなんで、今日の夜にはアップできますね。であとは、まあ、あのファイナルカットの編集方法とかの動画もちょっと撮ろうかなと思います。さ、まあ、僕のアウトプット用でさ、マルチアングルとか音声同期、まあ、今回その3ファイルあって3ファイルあって、あのキヤノンの僕の一眼で撮ったやつと、あやさんの、ルミックスで撮った一眼と、あとは音声を別撮りして、iPhone の、アプリで撮って MP3 で、だから MP3 ファイル1個、音声ファイル1個と、あ一眼レフのね、なんだファイルが2つあって、だから合計3つのファイルを一瞬全部同期してできたんですけど、すげえ簡単ですよね。ワンボタンで全部その MP3 の音声ファイルとその2つのね、あ動画ファイルが全部同期されて、音声も全部くっついてみたいな、すげえ、あこんなんだみたいな。いやー昨日ね、そう昨日ユニバー君の去勢手術だったんですよね。病院から電話あって、まあ、無事終わりましたっつって、一応なんかまだ麻酔が効いてるんで、まあ、フラフラしてますけど、まあ、無事終わりましたっつって電話ありまして、で明日ユニバー君ですね。まあ、この動画聞いてる方はですね、ちょっとだいぶマニアックだと思うんでもう言っちゃいますけど、実はねユニバー君ね、もうあの引き取ってもらうことにしたんですよ。でなんでかっていうと、実はねもう苦情入っちゃって、苦情入ったんですよ。で12歩あのやっぱね夜中とかもう朝方からもすげえうるさかったんで、まあ絶対来るだろうなとは思ってたんですけど、まあ来ちゃって、でそのあのなんだ猫出すか自分が出てくかどっちかですって言われて、まあさすがに自分出れないんで、なんかまあ引き取ってもらうことにしました、ユニバー君は。まあ結構前のもうね、あの結構ねもうあこれ言わない方が良かったかな、結構ねこれはねちょっと暴露トークで1年後とか、まあ最近ほとんどそのユニバー君のやつ動画アップしてなくて、もう多分ねおそらくそのまあこの動画は多分まあマニアックな人しか見ないんでいいか、うん、もうタイトルぼやきにしよう、ぼやき見る人は多分限られてるんでぼやきだけにします。だから多分ねもしかしたらその12、僕も結構動画いっぱいアップロードしてるっていうのもあるし、もしかしたらなんか10人の人で僕の YouTube 見てる人いるかもしれないですね。まああと本当うるさかったんで、まあ絶対まあまあ来ちゃいましたね、来ちゃいましたね。まあ去勢手術が早くしとけばよかったかもしれないですけどね。まあ去勢手術したからっつって泣き止みがなくなるかどうかは分かんないんですけど、まあそのまあ大体8割か7割は改善されたっていうデータはあるらしいんですけどね。いや本当ね悪いですけどマジでうるさいんですよ、うん、もう本当にうるさいっていうか、もうあれはもう迷惑だろうっていう、しかもまあ静かなとこなんで、まあ住人の方にねご迷惑かかっちゃいますから、まあ通報が行ったんでしょうね、うるさいっつって。
まあ、僕もうるさかったんで、まあそのね、うるさいところずっと、ね、動画は撮ってないんで、視聴者の方にはその本当にうるさいのか、ね、可愛いところしか映せないですけど、裏側大変なんですよ裏側。ユニバー君はね、そう、まあ、捨てないですけど、ね、去勢手術もちゃんとしたんで、だから引き取っていただく方向になりましたよ。だから病院の方ともね相談しましたけど、まあそんな感じですね、ユニバー君は。だからね、まあちょっとね、びっくりしたの、びっくりしたというか、まあなんかね、まあこれはちょっと、まあスピリチュアル的な話になってくるんですけど、ちょうどね、なんかね、対談してたんですよね、なんかそのスピリチュアル系の人と。で、その断捨離の話だったりとか、その手放す話だったりとか、結構僕あの、まあ、Q チャンネル、別チャンネルや開講して、でそこで結構スピリチュアルいける人が3人ぐらいいるんですよ。3、4人スピリチュアル系が結構いける人で、それでなんかちょうどなんか断捨離というか、なんかその整頓の話だったりとか、そういうのしてて、まさかユニバー君が整頓されるとは思わなかったんですけど、そう、まさかユニバー君、まあそのそこら辺りでクレーム、電話あって、だからもうなんか、しかもね、電話あって、その大家さんから電話あって、今日中になんとかしろとか言われて今日中になんとかしろって言われて、今日中かみたいな。で僕はすぐね、動物病院、もともと預ける、大阪行ってる間に預ける予定だったんで、すいませんっつって動物病院電話して、早めに預けること可能ですかっつったら、あ、空いてるんで大丈夫ですよっつって、だからまあすぐね、すぐ動物病院に預けて、そう、ユニバー君とお別れでございますね。まあユニバー君との動画はね、もう当分アップしないんで、ちょっとこと冷めてから、事件がちょっとこと冷めてから、ちょっと編集して1年後か分かんないですけど、まあでも結構ユニバー君のファンの方がいたんでね、お耐えせあるかもしれないですけど、お耐えせがあったら、ユニバー君最近どうなんですかっていうお耐えせがあったらどうしようかな。まあ多分ね、そこはちょっとね、言わないようにしてるんで、言わないようにっていうか、そのユニバー君のことは触れないように。まだ事件あってね、まだそんな経ってないんで、そう、だ新年会、大阪の新年会の時もユニバー君の話とかね、ちょっと出たりとかしたんですけど、まあ、あえて言わなかったって。いやー疲れたね、疲れたけど動画撮ってますよ。まあでもユニバー君から僕はいろいろ学んだんでね、うん、そう、でも彼、この前逃げたりとかしましたし、そう、逃げてね、一回逃げてからの見つけて拾って、あ、運命なのかなと思ってからのすぐ電話みたいななかなかすごいですよね。なんか逃げたと思ったら見つかって、で見つかったと思ったら電話あってみたいな急
急展開すぎるだろうみたいな、マジ漫画がみたいな、逃げて見つかって電話あるみたいな、どんなタイミングやねんって話でちょっとびっくりしましたけどね。まあユニバー君はもう察してたのかもしれないですね、追い出されることを、追い出されることを察知して自ら逃げたのかもしれないですね。まあ僕自身もね、仕事頑張んないといけないですからまだ、まあ猫研究所も結構もう100本以上撮りましたしね、なんだかんだ言って、なんかあっという間にまあまあ過ぎちゃいましたね。まあでもね、今アップロードされてる猫研究所の最後がその逃げた舞台裏みたいな感じで、もう逃げたことになってるんで、あの再生リスト上は再生リスト上は逃げたことになってるんで、でライブ放送も逃げたみたいな、で全部10分ぐらい最後まで見ないと見つかったの分かんないし、まあもはや過去の情報ですね。でもね、何が正しいのかよく分かんないですよね、ユニバー君は。猫の気持ちっつうの分かんないですから、本当に。まあ僕はもう実際に間近で見てたんで、その動画を見ていただいてる人の感覚と、やっぱ僕はもうずっといたんで、一緒にいる感覚じゃやっぱズレが生じてる部分あると思うんですよね。なんかやっぱいい視聴者の方はやっぱいい方向に捉える、だけど、まあ、僕はもうユニバー君見てますから、あもうね山に帰りたいのかなとか、なんかまあそういう同調もいっぱいあったんで、だからもうなんか、まあ、僕と一緒ですよ、やっぱ自由になりたいっていうところもあるんでしょうね。ただまあね、じゃあ今山に帰って生きていけるのかっていうと、まあちょっと難しい部分あるんでね、何が幸せなのか分かんないですけど、まあ人に保護されてれば飯が食えないってことはないですから、ただなどうなんですかね本当に。だからマジでね、まあ、ずっとあの 思いましたよ、何が幸せなのか、ユニバー君にとって。僕がユニバー君の立場だったらね、おそらくやっぱ逃げますよねって考えるし、だってそうじゃないですか、だって家の中にずっといるし怒られるし、僕も怒ってもいますからね、やっぱうるさくて、結構がっつり怒りましたからね、うるさいみたいなまあそのなんか猫もしつけしないとダメみたいなことも言われたんで、ね、しつけも必要じゃないですか、やっぱ本当にすごかったんで、まあ僕のしつけ不足なのかあれですけど、結局まあ通報があったってことは、まあ、本当にご迷惑をおかけしてしまったということですから、ラーメン食って仕事しよう。ラーメンニンニク入れまくりますよ。ニンニク、ニンニク入れまくろ。あでも家になんか飯あったな、あれ食わないとな、どうしよう、あれあったな、どうしよう、あれ食うか、あれ食わないと賞味期限もやべえな。
すみません、変更ですね。食わないといけないものがあったんで食います。それラーメン屋はまた後ですね。家飯にします。家飯にしよう。仕事もしないといけないし。今ちょっと浮かんじゃったな。すいません、今タイトルねちょっと浮かんじゃったね。タイトル浮かんじゃったな。聞いてはいけないぼやき、聞いてはいけないぼやき浮かんじゃったな。これクリックされそうだな。聞いてはいけないぼやき、聞きたくなりますよね。どうなんだろう、聞いてはいけないぼやきにしようかな。まあユニバーファンの方はねショックを受けると思うんで、聞いてはいけないぼやき、聞いた自分が悪いでしょっていう。まああとね直近でねいろいろとね送っていただいたんですけどね、ユニバー君の、おもちゃとか。まあ聞いてはいけないぼやきにしましょう。はい、であとそのユニバー君の動画、これ次アップするときはもう1年後ぐらいですね。その何があったのかみたいな、事件の真相みたいな、事件の真相、あれから1年みたいな。まあそれか6月31日かな、6月30ぐらいでユニバー君が拾ってきて1年なんですよね。あれから1年みたいな、真相を暴露しよう。ちょっと編集入れて。まあでも今言っちゃってるからな。まあいいか。まあでもただね正式に言わないと、一応送っていただいた方もいますからね、いろいろとユニバー君見るのは楽しみですみたいなね言っていただいてる方もいたんで、よし家飯だ家飯。玉ねぎも余ってんすよね。玉ねぎ切って使おう。まあとりあえずあやさんの動画が、あ、猫がいた。やっぱね、やっぱ猫に最近反応しますよね。ユニバー君と別れるから。反応しちゃいますよ。まあもう裏でね引き取り手も全部ある程度決まってるんであれなんですけど、全部裏で水面下でやってましたよ、いろいろと仕事やりながら、ユニバー君のこと。見えない、終わります。